Apple が MacOS27 で OS の各カーネルを Swift で書き始めるのだ。メモリ安全がついに OS の底まで降りてきたのだ。なぜラストじゃなく Swift なのか、3分で全部解説するのだ。明日の朝には次のニュースも来るから登録を忘れずに。まず何が起きたかです。Apple は今週リリース予定の次期 MacOS27 コードネームゴールデンゲートから OS のシステムカーネルの開発に Swift 言語を採用すると明らかにしました。これは先月の WWDC26 で表明され、7月2日付の Swift 公式ブログで改めて語られたものです。この取り組みにはカーネルキットという名前が付けられています。ただ、いきなり全部を置き換えるわけではありません。Mac や BSD、IO キットといった C、C++ で書かれた核はそのまま残し、まずはカーネルの拡張層に小さなエンベデッド Swift のランタイムを載せる形で始まります。OS の最も底の層にメモリ安全な言語が入り始めたという一歩です。次に発表を4つの柱で整理します。1つ目はカーネルキット、カーネルの拡張、いわゆる KEXT の層でエンベデッド Swift を動かす新しい仕組みです。2つ目はメモリ安全、Swift はバッファーオーバーフローやメモリリーク、不正なメモリの読み書きを言語のレベルで規定で防ぎます。3つ目は通信層の刷新です。Apple は QUIC というトランスポート層を Swift で書き直し、自社の非同期ネットワークフレームワーク SwiftNIO の上に乗せ、高い性能とクロスプラットフォーム対応を実現したとしています。4つ目は核は据え置きという点。C、C++ の中心部は温存し、拡張層から慎重に置き換える段階的な移行です。開発者目線でのポイントは3つです。1つ目は Swift6.2 で入ったオプトインの厳格メモリ安全です。アンセーフな構文の使用を検出してくれるので、安全な代替や連続したメモリを安全に扱うスパン型へ置き換えやすくなります。2つ目はエンベデッド Swift、ランタイムの前提を小さく絞ることで、ファームウェアやドライバー、そしてカーネルのような低レイヤーでも Swift が使えるようになっています。3つ目は書き直された QUIC 実装が Apple、Swift、NIO、クイックとして GitHub で公開されている点です。低レイヤーの Swift が実際どう書かれるのか、コードを読んで確かめられます。Swift 自体は Windows や Linux にも対応しているので、Apple 以外の環境でも無縁の話ではありません。数字と周辺の動きも見ておきます。背景にあるのは、ソフトウェアの脆弱性の多くがメモリ管理の不具合に起因するという事実です。2024年には米政府が将来のソフトウェアはメモリ安全であるべきという声明を出し、大きな流れを作りました。すでに Linux はラスト言語をカーネルに正式採用し、マイクロソフトも Windows の開発にラストを使っているとされています。今回の Apple はそこに自社言語の Swift で参入した形です。メモリ安全なシステム言語はもうラストだけではないという段階に入ってきました。最後にまとめです。1つ目、メモリ安全なシステム言語はもはやラスト一様ではありません。Apple は Swift で OS の核に踏み込みます。2つ目、まず影響するのは低レイヤーです。エンベデッド Swift と Swift6.2 の厳格メモリ安全を押さえておくと今後の動きが読めます。3つ目、書き直された QUIC 実装はオープンソースで読めます。低レイヤー Swift の書き味を知りたい人は Swift、NIO、クイックを覗いてみてください。MacOS27 ゴールデンゲートは今週の正式リリース予定です。明日のニュースも最速で届けるのだ。登録よろしく。